こんにちは。渋谷区恵比寿で開業しています橋本歯科橋本です。顕微鏡を使った虫歯治療をご覧いただきます。この治療は一切麻酔をせずに行っております。実際上から見た状態になります。手前の歯との間がご覧のように上からでは全く見えません。慎重に慎重に少しずつ丁寧に虫歯を除去していきます。大切なのは細菌は肉眼では見えないという事実です。ここをしっかり理解した上でどう治療するのかはその先生の考えによります。そして鏡で反射させ、そうすると手前の間がしっかり見えます。そこを丁寧に丁寧に水を出すと見えませんので、一回止め、そして確認しながら、ゆっくり行っていきます。皆さんは治療を急ぎますが、患者さんはしっかり取ってほしい、あとは痛くなく麻酔をしないでほしいということを希望に来院されます。鏡に反射させてそこのところを注意深く取っていきます。麻酔をしませんので患者さんが痛みを訴えればすぐ反応で分かってきます。麻酔をしてしまうと感覚が分からないために削りすぎるのは当然です。一番の深さを削らない、削りすぎないというポイントは麻酔をしないことが重要です。そして顕微鏡でしっかり見ること、そしてこの映像を患者さんにお見せし事実を伝えること、そこが大きな治療のポイントです。歯肉を削らないようにしっかりと、ご覧のように出血はしておりません。顕微鏡はただ見えるのを拡大するのではなく、肉眼で見えない部分を拡大し削りすぎを防ぐ効果があります。しかし一番大きな効果は麻酔をしないということです。顕微鏡を使うから削りすぎないのではなく、麻酔をしないから削りすぎないということの事実です。できるだけ歯を削りたくないという患者さんは、できるだけ麻酔をしない、あるいは麻酔をしないで虫歯治療をされることをお勧めします。